はい、どうも YKK です。今日はしっぽり配信ですね。ニューヨークに来てこの9月で1年経ったので、ちょっと振り返りをしようかなと思って配信しました。去年2018年の9月末にニューヨークに来て丸1年経って、こう一人で振り返りをしてたんですよね。で、ニューヨークで1年間生活して気づいた価値観の変化とか、英語を上達させるために1年間実践したこととかを紹介したいなと思います。多分この時期、結構知り合いの駐在員とかがすごいニューヨークに来るタイミングなんですよね。この秋、9月とかタームが切り替わる時期なんで。なので、これからニューヨークで生活始める人もいっぱいいるだろうなっていうのと、あと将来ニューヨークに住もうか悩んでる人もいると思うんで、そういう人のヒントになればなと思います。で、まず1個目、英語の上達のために実践したこと、1年間実践したことから紹介しようかなと思ってて、大きく3つですね。1つが、マッチングアプリで雑談力を上げるってことを続けてます。で、よく相談された時に言うんですけど、どうやったら英語力伸びるんだろうかって、本を読むべきかとかいろいろあるんですけど、ぶっちゃけ現地で恋人作るのが一番早いと思いません？現地の文化とか言語を習得するには、現地人の恋人を作ることが本当に最も手っ取り早い方法だと思ってます。で、うちの場合、マッチングアプリっていろいろあるんですけど、代表的なのだと、Tinder、Hinge、Bumble とかを使って、現地の人とワンオンワンでご飯に行ったりしますね。男女関係なくね。そうすると、食事中の2、3時間ってもう強制的に英語を喋んなきゃいけない状態で、向こうもまだ英語ネイティブじゃないってこと分かってくれてるんで、最初はこう分からない単語とかゆっくり言ってくれたりとかしてくれるんだけども、だんだんお酒入ってくると、普通のスピードアップして、普通の早口英会話になったりとかするんだけども、すごいいいトレーニングになります。なんかワンオンワンの英会話教室に行くぐらいなら、マッチングアプリで毎日誰かとご飯に行った方が食事も楽しめて英語も習得できて一番いいんじゃねと私は 思ってるんで、これできる人あんまりいないと思うんですけど、騙されたと思って、私の友達は何か実践してよかったって言ってます。はい、これで恋人作った人もいます、実際。で、2つ目は、ミートアップに行ってグループトーク力とか取材力をつけるってのをやってます。で、ニューヨークって毎日のようにミートアップが行われてて、最初は一人でそのミートアップ行くのちょっと怖いと思うんですよね。私も最初なんかちょっと様子見みたいな時期があって、そういう時は、おすすめなのはジャパニーズ・イングリッシュ・エクスチェンジ・ミートアップってのがあって、何かっていうと、英語を勉強したい日本人と日本語を勉強したい外国人が交流するミートアップですね。で、これがおすすめな理由が、まず、日本人が多いのと、日本語を学びたい外人が来てるっていう、共通点、日本語という共通点があるので、アウェイ感を感じないっていうことと、若干英語が分からなくても日本語に理解のある外人さんが喋ってくれるんで、日本語で説明してくれたりもする。で、何よりもアウェイ感を感じないから、まずミートアップっていう場所に慣れるっていう意味で、最初はジャパニーズ・イングリッシュ・エクスチェンジ系のミートアップに行くことをおすすめしてます。で、それでミートアップに対して離れしてきたら、その後はテーマ別のミートアップがいろいろあるんで、行ってみるといいかなと。シットダウンってテーブル囲んでみんなで座って喋る形式から、スタンドアップ形式、バーとかで本当に100人とか集まって、本当にパーティーですね。パーティー型のミートアップとかいろいろあるんで、ぜひ行ってみてください。あと、カンファレンスとかもあるんでね。例えば、ブロックチェーンとか、AR、VR とか、そういうテーマ区切って、いろいろカンファレンスとかもあるんで、で、海外のカンファレンスって必ずミートアップが最後にこう、立食パーティーがついてくるので、そこでこう、会話を楽しんだりとかしていくと、どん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 グループトーク力とか、こう質問力、取材力みたいなのが身についていいかなと思います。で、3つ目。
これはもう毎日毎日続けることなんですけど、ポッドキャストで英語耳、英語に触れ続けるっていうところです。で、これは本当にニューヨーク来た1日目からずっと毎日継続できていることです。で、継続できている一番の理由が、自分の好きなテーマのポッドキャストに出会えるかどうかが本当にポイントやと思います。本当にテーマ選びが大事。好きなチャンネルができたら、もう本当に毎日聞き続けても飽きないんで。例えば、私の場合は、下ネタが結構下ネタが好きで、で、私が毎日聞いてるのは、Call Her Daddy っていう、私が毎日聞いてるのは、Call Her Daddy っていう、ポッドキャストで、これはもう、毎エピソードを最低10回ずつは聞いてます。で、本当に彼女たちって、赤裸々に自分たちの恋愛模様とかを女子トークするんですよ。で、なんかこう、ロッカールームトークって呼んでるんですけど、ロッカールームで本当に、昨日会ったこと、あの男はどうだったこうだったみたいなのを赤裸々に話してるんで、めっちゃ喋るスピードとか速いんですね。だから1回目聞いた時は 80% ぐらいかな理解できてって感じなんですけど、2回3回4回5回6回7回ってずっと聞いていくと 100% 理解できるようになったりするんで、繰り返し聞くことが大事ですね。で、ネットフリックスとかでも好きな番組は毎エピソード10回ずつぐらい見るようにしてて、そうするとセリフを覚えるんですね。単語って頭から抜けちゃうんですけど、フレーズで覚えると結構シチュエーションとかも合わさって頭に残りやすいんですよ。あ、こういうシチュエーションでこういうフレーズ使うんだなみたいな。一連の流れで覚えておくと結構記憶に残ったりするんで、うちの場合はポッドキャストもネットフリックスも好きな番組のエピソードは毎回10回ずつぐらい見て、で、セリフで覚えるようにしてます。もう感情とかも真似して、アクセントの付け方とかも真似して覚えるようにしてます。はい。英語を上達するために実践したことは主にこの3つですかね。で、次に、まあ、1年間生活してきて、価値観の変化について最後触れて終わろうかなと思ってます。で、たまに聞かれるんですよね。ニューヨーク住んでなんか変わったことあるとか聞かれるんですよ。で、あ、そっか、ニューヨーク来て変わったことかって考えると、結構その、日本にいた時よりもすごいリラックスしてる自分がいるなってことにすごい気づいて、日本にいた時は、行き急いでたんです。で、一方でニューヨークに来ると、ありのままの自分、今持ってる今の生活に感謝しようっていう考え方をすごい、いろんなところで目にして、耳にしてっていう状態なので、結構それに洗脳されてきてるなと。で、日本の時はどうして行き急いでたかというと、やっぱりその日本は単一民族で、ほぼバックグラウンド、似たり寄ったりの人が集まってるんですよね。日本に生まれて日本で育って日本語しか喋れなくて、似たような大学通ってみたいなところで、ベースバックグラウンドが似たような中、そんな中ちょっと一つ頭を抜きんでようと思ってる自分がいて、常に誰かと比較して劣等感を感じてたりとか、なんかニューヨークに住んでると日本人であることだけでもユニークな存在なので、そんなになんかこう意識高いことしてもっと自分アピールしなきゃとか、そういうことを全く考えなくなりましたね。みんなはみんな、自分は自分みたいな考え方になってきましたね。例えば本当分かりやすい例で言うと、日本の時に週末日曜日昼の3時まで寝てしまうとものすごい罪悪感があったんです。でも、ニューヨークで昼の3時までだらだら過ごしてても、全く罪悪感に
罪悪感を感じるどころか、あ、こういう贅沢な時間を過ごせてる私、いい人生を送れてるなって思えるようになったんですよね。なんだろうね、このニューヨークのありのままの自分を好きを、あの、好きになろうみたいな、感謝しようみたいな考え方。Appreciate who you are, appreciate what you have みたいなことを結構よく聞くんだよね。Be yourself みたいな。あんまり他人と比較しないっていうところがすごいニューヨークっぽいなと思うし、いい意味で染まってきてるなって思います。あとは1年通してやっと心からニューヨーカーという人種を好きになりました。まあ、ニューヨークっていろんな国の人が集まってる人種のるつぼの代表格みたいな街なんですけど、ニューヨークに引っ越してきた当初はまだそのニューヨーカーとはの良さが分かってなかったですよ。ちょっと うるさい人たちだなぐらいので、ニューヨークに長く住んでる人たちの話を聞いてると、みんなが口を揃えてニューヨーカーが好きだからニューヨークに住んでるって言ってたりとかして、なんでみんなそんなにニューヨーカーが好きなんだろうって疑問に思ってたんですよ。でも1年経ってみて、このニューヨーカーの人懐っこさとか、その自我の強さとかが、なんだろう、純粋にリスペクトできるようになって、私もそうなりたいと思って、自分のビヘイビア、態度とかも変わってきたなって思います。あとはニューヨークに住んでるので、ヨーロッパ旅行とか、あのアメリカ国内の旅行とかよく行くようになって、やっぱ比較対象が増えたっていうのもあると思いますね。で、いろんな国に旅行行ってマンハッタンに帰ってくると、心からこうワクワクするんですよ。ニューヨークに帰ってきてこれたことの喜びと、なんかこうニューヨークというコンパクトシティのエクサイトメントとかを本当に感謝するようになって、ニューヨークがますます好きになったかな。大きな心境の変化としては1年間で感じたことはそんな感じですね。で、まあ、1年振り返って、じゃあ次未来の話なんですけど、あと2年、約2年ぐらいニューヨークに住みます。残り2年間何しようかなって考えた時に、一つ、まあ、目標を掲げることにしました。それは、通訳としてフィールドを広げることです。で、通訳を目指す理由とか、通訳をになるために実践することとかはまた別の動画で話そうかなと思ってるんですけど、実は通訳に、私の小学校6年生からの夢が通訳なんです。小学校6年生の時の卒業文集に書いた夢が通訳なんです。まあ、そんなこともありつつね、残り2年間は通訳としていろいろ活動の場を広げてみてみようかなと思ってます。ということで、1年間の振り返りでした。また、旅系のね、あの思い出記録系の動画が多いんですけど、まあ、YouTube の方も続けていこうかなと思ってるんで、これからもよろしくお願いします。それでは。